はい、皆さんこんにちは。エブリズイキングのエブリです。メリークリスマスです。本日12月の24日9時6分、今日も沼ダムやってきました。ワカサギはさっぱり釣れてないんですけども、まあこのところ急激に冷え込んだので、もしかしてちょっとは釣れるかなと思ってやってきました。早速出船して、そうですね、やっぱり別荘下の方ちょっと向いて、その辺スロープ前ちょっと様子見て別荘下の方に向かいたいなと思います。この反応ワカサギでしょ、これ間違いないっしょ。よし、あとは釣れるかどうか。ちょっと風向きと反対にかかった、クソ。まあやってみよう。よし、いいか、しゃあないな。しゃあ、釣れそうな予感がするな。ということは、大きかった群れはどこに行っちゃったんやろ。まあ、下ろしてみようか。反応ねえなあ。寄ってくるかな、これ。ないねー、来てもええのに、これ来ないのはなんで。釣りたいんやけどね、そこで当たらないな。本当に当たらない。28分、サギじゃないやつかかってろ。川カサギと関係ないやつばっかり釣ってる。はい、ナイスサイズ。こんな悲観、ちょっとワカサギって思ったんやけど、違う、こんな悲観し、こんなエラーあれ。はい、またこれ、はい、これ、はい、これ、お、ちょっとサイズアップ、嬉しくない。ブルーギルのサイズアップ、なんやねー、でかなってきとんがな、サイズ。よう釣れたな、よう上がったよ、よ、はい、よいしょ。はい、それでは今日の釣行を終わりたいと思います。残念ながらブルーギルばっかりでした。また今年の布目ダムのワカサギはダメかもね。本当にかなり冷え込んだんで、まとまってくれるかなと思って上流側にも入ってみたんですが、厳しいですね。
ワカサギがおるのか、おらんのか、おっても食わへんのか、ちょっとその辺がよくわからないんで、今日はちょっとカメラを入れてみたので、その辺を今日は後で、この後ちょっと見てみようと思います。ここね、濁りがきついんでライトを新調しましたが、ちゃんと撮れてるかどうか、その辺はわからないので、ちょっと映像を早送りで見てみて、使えそうなところがあればこの後動画アップしたいと思います。それでは今日のところはこの辺でご勘弁していただいて帰りたいと思います。ご視聴ありがとうございました。ご視聴ありがとうございました。この動画が良かったと思った人はグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。